restarted, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals happen everywhere.
手いっぱいだな。何がですか？ラーメンの水入れんだよ。550cc って書いてある。やっぱある。ありますかね。いちごって200あるの？いや、200ないんじゃないですか。いや、そうや。これキャンプ場でもらったんですよ、サービスで。なんか今イベントやってて、安息キャンプ飯、こんな本までもらっちゃった。レシピに、まあ、使わないけど。美味しいね。竹の上だね。YouTube 見ると辛いの手切り食ってるだけで大丈夫なの？あ、大丈夫ですよ。辛いのは全然ない。最近柏のモラルテのすぐ近くにそれ韓国食材に売ってるお店新しくできたんですよ。テレビでもやってたんですけど、関連に行ってコンビニエンスストアスタイルで多分24時間やってるんじゃないですかね。うん、そこをテレビでもやってて行ったんですよ。いっぱい来てますよ。第三島に持ってきたんですよ。あれはね、中国。あれほとんど中国。しかも大体普通だったらこんなのでもね、日本人に合わせて大体パッケージが日本語で書いてあったりするんですよ。全部中国。まずわかんないんだけど。だから中国語をこうやってカメラでこうやって撮って日本語に変換するやつあるじゃないですか。あれでやったらわけのわからない虫みたいな名前が出てきて。やべえなと思って。なんか本当わかんないの。難しいこと書いたんですよ。結構わかるの早いですか？水少ないかな。結構風ですよね。意外に風がある。
ない。もう少しやった方がよかったのかな。